まあ、今からちょっとジャスティンにドッキリ仕掛けるんですけど、うん、ちょっと胸クソ発言がね多くなると思う。あのわざと、うん、あのジャスティンをイライラさせて本音を言わせるためにすっげーイライラすることをたくさん言うんですけども、うんうん、ご了承ください。我々は本当に思ってないことを言います。でもちょっとキモいやつらに見えるかもしれないけど、まあ、それも楽しんでください。はい、それで行ってみよう。何でしたっけ、あのホームカミング、スパイダーマンのホームカミング、ホームカミングの後に出たじゃないですか、それ見てないんですよ。あ、インフィニティウォー、インフィニティウォー見てないの。あ、違います、インフィニティウォーの後になんかスパイダーマンに出たじゃないですか、あれ出ませんでしたよ。あーてかさ、まあ、なんかあれだけ出てないですよね、なんか留学中さ、なんかいい感じになった日本人の女の子がいるんやけど、え、なんか生理来ないって言ってるよね。やってないんやないと。まぁ、あ、ちょっとって言ってたよ、ちょっとつまみ食いぐらい。えやばいな、やばない。どこにおるのその子は。え、もうこっち帰ってきてる。やばいよね。まぁ、あ、でも生理来ないぐらいやったら、いやもうちゃんとどんぐらい来てないの。いや、もうちゃんと検査してるから。いや、え、子供できたんじゃん。そう、じゃあとりあえずおめでとうやな。いやいや、おめでとうじゃないでしょ。どうすんの。もうとりあえず産んでもらおうかなみたいな。いや、とりあえずって産ますなよ。いや、だってかわいそう。え、どうすんの仕事とか、YouTube とか。いや、結婚はしたくない。え、え、え、真剣、真剣もいらん。だからお金だけ適当に。いや、ダメやろお前適当に。王様の考え方やん。いや、だってさ、多い方がいいやん、子供は。少子高齢化だし。いやいや、ちょっと真剣に考えろ。真剣に言ってる子結構ガチで。全然真剣じゃないやん。いや、ガチガチガチ。このガチ、この流れで行こうかなと思ってる、うん。お金も正直ぶっちゃけあんま払いたくないっす。いやいやいや、あの無理っすかね。いや、そこは払わん。さ、相手の人は何つってんの、一緒にいたいっつってんじゃないの。言ってます。でしょうね。俺は無理だ。まあでも産みたいんだったら産めばって感じなんですけど。いや、悪っ。なんで。アイアンマンを見返しちゃって。脳内やば。脳内やばい。いやいや、もうちょっと話しちゃったらいいんじゃない、その女の子と。俺話してやろうか。いや、いいっすよ。まだ若いっすもん、相手。え ?17 っすよ。17? はい。やば。そりゃ、やばいわ。やばいかな。やばいね。とりあえず親も会ってないの。会ってます、会ってます。お、いやちょっとね、まだ高校生だから俺はちょっと怖いじゃないですか、いろいろバレたりしたら。高校生相手ね、高校行きよると。行ってる行ってる。留学してて、うん、今こう学校多分行ってるけど、あ、向こうも留学しとったやん。そうそうそう、めん、とりあえずもう今めんどくさくて考えたくないから、もうとりあえず産みたいっつって言うから、とりあえず産んでもらってそっから考えようかなみたいな。まあ俺もぶっちゃけお前の立場やったらそう思うかもしれない。そうっすよね。まあ大変やけどな、子育てはじゃあその人は実家でするんや。知らんよ。知れよそこは。重要や。まあでも好きじゃなかったら興味ないわ。いや本当にマジで、でも若すぎてもう話にならんから。ちょっとさ、まあ、それを年上は話し合うように持っていかな、すごいいかんけどな。普通やわい、普通じゃない会話を結構してるからちょっとやばいね。マジやばいね。それジャスティン綺麗事すぎるかね。え、いやだって面倒くさいやん。俺がおかしいの。いや面倒いやん。違うやろ、多分違うぜ。なんでやられてるぜ。いやどうやろう、マジで、うん、まあ、まあでも確かに好きじゃない人やったら、まあ、どうでもいいと思ってちゃうわ俺も。いやマジで面倒くさいって。いや関わりたくない、なるべく関われよ。いやいや、やだよ。せめて面倒くさいじゃん、なんかそれでさ、お金の話とかあったら俺払いたくないし、好きじゃない。金あるやん。いや払うけど払いたくはないよね。好きじゃない女の子供よ。やばいよ。相談とかじゃない、だって別にどうにも。まあまあ人から見ると確かに楽しいとは思うけど、今自分で考えてみたら確かに、まあ、大が言うことも間違いないなぁとは思ってきたね。いや、とりあえず産んでいいよって言って、もうブロックしようかなと思って、明日あたり。ブロックは。じゃあ、え、産むとき、
とかいつ生まれたかとかも分からん。それは知りたくないよね。知りたくない。なんか嫌じゃん、気になっちゃってさ。いや普通や、気になるの。なんで気になることが嫌になってる。いやそれ好きじゃないけど、うん、いや好きじゃないから。いや好きじゃなくても一番気使えるとこや今。気使える人が一番重要なところで気使わんって。めんどくさい、勝っちゃったし、でも考えすぎて、そうそうそう、やっちゃって眠くなってきて、考えてたら、ね、なんで眠くなる。それは関係なく眠くなる。とりあえず無理やろ、うん、やばいぜ、うん、それでいいや。でも考えすぎても疲れちゃった。やられたのか、俺も今疲れてきたもん。いや、何やられたの。脳とか薬やったんじゃない。やってねえよ。やばいやろ、その思考が。やばいね。思考、そんなに。いやいや、それ歯の貸す。やば、なんでそんな冗談できる。その大人になって探されたりして、いやそれやめてほしいわ。その苦労を、お母さんに苦労かけたのあなたでしょ。やめてやめてやめて、そういうのやめてよ。そういうのはやっぱ考えるとできる。言い過ぎ、言い過ぎ。重いジャスティン、なんかだる。いやいや、生命は重いだろ。俺のストレスの方がやばいよ、もう疲れちゃったね、これ以上。いやだとしたらその女の子はその3倍ストレスやん。いやいや、でも埋めるから。いやいや、しかもさ、まだちゃんと生まれるかどうかわからんから、もしかしたらその体調崩して流産とかなるかもしれんし、そうなったりした時のサポートとかね。なるなる。え、なる。終わったわ、やばいわ。何が？いやもうやばいわ、もうやばい。何が？あ、もう頭おかしい。とりあえず何が？スマブラせ。とりあえずスマブラしようぜ、うん、いやとりあえずな。とりあえずスマブラしよう。一回やばっ。リクトさんのドクターマリオ上手くなったの？練習した？いやまだ全然。ああ、よくできるな。何が？何が？その話の後に下スマめっちゃ強くない？ガノンガノンの下スマ神だよね。お前の精神の方が強いぞ。うまっ。くしやわ、マジか。あ、てかさっきの嘘よ。そうよ。え、さっきの全部嘘よ。嘘です。はい。